光よ、ほとばしれ。風よ、集いて竜巻となれ。天空を巡る星々よ、お日様、これならば、もしエグベルト。エグベルトよ。エグベルトはその結果だからこそ。そうか。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。ものの剣となれ。かの者を守る盾となれ。
光と闇。先行よ、ほとばしかの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。南高の栄よ、地球がてかの者の傷を癒したまえ。かの者たちを癒すたまえ。かの者の剣となれ。これで終わりにしました。私の力は見極それは違う。それが人一人、人から、そしてだからだが、帝王よ、よせ主の剣、いけない。陛下レオ、陛下なき私は陛下レオ、エルヴィン、お前たちならば安心してこの大陸を任せられる。頼んだぞ。長い戦争。やはり王たるも。だからといってアルハザードはでも終わったのね。ああ、さあこの戦ラングリス、闇は光、ラングリッサ。さらばラングリッサ、見て。これで。そうよ。いいや、まだだ。そうね。あ人間と、はい。もはやか、そんな。いいえ。ジェシカ。ありがとうございます。そう。未来は、人が作っていくのですね。これで終わりだ。
悟しなよ。これで終わりにしましょう。これで終わりよ。どこを見ている。これで終わりにしましょう。